は言いますけども。橋もね、景色でね。通行量は普段に比べると全然ないもんね。せいでやっぱりね、振動っていうかね。トンネルを抜けて数秒走るとこの海の景色はね、結構ねいいですよね。
崖の下っていうかね、この辺民家も住んでらっしゃる方がねいるんですよね。自然の力ね、自然の景色っていうのはやっぱりね素晴らしいな、やっぱり。海がね、海ではないね、これはね。開けた感じの絵になるね。生きることも死ぬことも突きすぎて絵にならない。案の定シード状やってるよ。景色はね、やっぱりね、シベリアを思い出すな。行ったことあるんかい。朝焼けもこのコラボレーションと自然と景色との雪化粧ですね、これね、雪化粧。最高っす。この景色はね、本当にね、買おうと思って買えるものでもないし、我々はどこから来てどこに行くんでしょうかね、これ。